いや、先生、冷やし中華行ったんですよ、私ね、あの後。行ったの、本当に。あれ、夕方、ちょっと前くらいでしょ、あれね。はいはいはい、はい。たまんなくなっちゃって行ったわけですよね。これ、夏ですから、そら冷やし中華しようっつってね。びっくりしました。うんうん、半ズボン、半袖、外出たらちょっと肌寒かったのね。いや、ただまあ、火曜日はそうだったな。口になっちゃってっから、こっちはさ。うん、うん。でも、スイッチ入っちゃってっから。行きましたよ。じゃあ、ね、知ってる中華屋でやってたから。うわ、ん、ー、冷やし中華、お客さんはいっつって。いや、頼んで、うん、でも、周り座ってる人見たら、みんな上着てんだよね、長ズボンで。何やってんだと思いながら。でも、俺はもう冷やし中華食うんだ、あの話したんだから、つってね。口になっちゃってるから、なんつったって。うんうん、ね、でも、待てども待てども、ちょっと混んでて出てこないわけ。はいはい、はい。冷やし中華が。うん。ああ、だんだんちょっと、なんか肌寒くなってきててね。体が。冷えてきちゃってるわけ。ね、うんうん、周りはもう長ズボンね、はい、そしてなんかちょっとなんかコートみたいなの羽織ってる人もいたいわいな、あったかいラーメンすすいながら ね、うんうんうん、でもこっち口になっちゃってから、うん、でもなんかちょっとずつラーメン美味しそうだな、あったかいのってなってきて、で10分ぐらいかかったのかな、冷やし中華出てきたよ、出てきた、美味しそうだったよ、うん、ただね、全く食いたくなかったその時もう偉いもんで、もう寒くて、でもまあ食べますやんか、うん、まあ、おいしいっちゃおいしいですけど、うん、今食べんでもいいなぐらいので、周りみんなラーメン食べてるわ、ほっかほかの、あー美味しそうだなと思いながらね、一人寂しくだ、 冷たいなと思いながら、そりゃそうですよ、冷やし中華ですからね、もう口になっちゃってっからっていうのも言えなくなっちゃって、もう口じゃねえんだよなと思いながらラーメンの口になっちゃってっから。でその時ね、先生、今ほらあのスマホでね、イヤホン入れながら動画見てたわけ、うんうん、したら、あの、はいはい、三笘がどうすごいかみたいなのをね、中西哲夫さんがピボットっていう動画で喋ってるみたいなですね、そこで、うん、キャンセル力っていうね、うん、あのドリブルにおける、ね、言ってたわ、ね、うん、冷たい冷やし中華すすりながら、寒いなと思いながら、うん、俺キャンセル力ないなと思いながらね、食べたっていう、どうも井上バーでございます。何の話なんだよ最初。何分使ったんだ今の尺で。すいません。あまりにも悲しかったもんでね。悲しかったもんで、ええ、帰りにオリジン弁当で温かい弁当を買って温めて食いましたもん一回。何やってんだ俺と思った。2倍食ってやりました、ごめんなさい。何やってんだ俺と思いながら。めちゃくちゃ食ってんじゃねえかずったら。本当バカでしょ、本当バカなんです、ごめんなさい、愛される人だな、情けないです、いやいやいや、季節の変わり目ご注意くださいね、本当ですね、季節の変わり目といえば先生、はい、うん、うん、この動画が出る2時間後ですよ、はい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 、はい、日本代表の発表です、そういうことですね、うん、はい、ちょっとそこで一個さ、裏話、ちょっと聞いた話があるんですけど、はい、いいですか？6月シリーズのでしょ？はい。そう、教えてください。何？裏話。6月シリーズの、はい、裏話、はい。報道とかもうされちゃってたらごめんなさいですけど、はい、あのね、うん、本当はやっぱりアルゼンチンだったんですって。あ、来る人たちが？うん。ほら、ワールドカップ覇者。そう、大人気の。はい。まあ、結局ほらその前にほら、はい、エルサルバドルとペルーって日本で決まったでしょ、はいはいはい、でもなんか関係者筋だったりメディアからなんかアルゼンチンと日本戦うらしいって出たから、うん、アルゼンチンなんだと思ってたらその2つで決まったわけですよ、うんうんうん、あれって思ってたら、うん、今度なんかアルゼンチン側からとあることが発表されて、はい、アルゼンチンアジアツアーで来るんですよ、俺も見たそれ記事、あ、もう放ってんのか、中国とかに行くんでしょ、そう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 アジアツアー、そうそうそう、日本を除いたみたいな、韓国だか中国だかでしょ、そうで、うん、なんだっけ、うん、中国で、はい、オーストラリア、はい、であとインドネシア行ってインドネシアと、あ、いやいやいや、戦うらしいんですけど、うんうんうん、なんだっけ10億クラス出したらしいっすね、そっちは大人気の芸人さんに営業来てもらうみたいなもんだもんね、だってそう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 、うんうん、日本がねなんかね4億ぐらい出したみたいな話があるんですよ、なんか、はい、オークションじゃないけどさ、はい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 、それでアルゼンチンが結局飲まずに、うんうん、もっと上の金額出したそっち2つに行くことになったって話みたいで、そういうことなんですね、もう親善試合も、うん、そんなことやってて練習になりますかね、アルゼンチンさん、いやならないよね、そうやってお金お金言うてね、ええ、うん、そんなもうなんていうんですか、うん、軽いお客さんの前ばっかりで営業してたらもうネタが荒れますぜ、
厳しい環境で厳しい相手とやってくださいよ。ね、先生。いや本当だよね、あんなに我々切磋琢磨したじゃないですか、アンダー23のね、オリンピック前のアルゼンチン日本もね。いや本当でさ、まあ、それそりゃそうだな、人口増加の勢いがすごい ASEAN、その代表、インドネシアですか、合ってます、中国、ね、経済発展著しい。いや、そうだよね。それはしょうがない。それはしょうがないじゃないですか。うん。でもさ、だから、ちょっと思うこととしては、なんか日本代表って、こう、なんか、この先でも一回話したことあるんですけど、はい、世界からちょっと評価されてるのが、選手以外のところも評価され始めてるってところがあって、はい、あの、マッチメイクをこう、いつから始めるかとか、あの、カレンダーを前年までに全部決めきってるっていう国なんですよ、日本って。あ、代表のですか。そう、だから2023年の全部の12月までのスケジュールってのは、2022年の11月くらいまでもう決め終わってるんですよ。なるほど、その対戦相手がどうとかじゃなくて。なくて、カレンダー日程ね。ここに親善試合を3日入れますよとかっていうことをね。そう。あ、それ国はそうじゃないんですか？日本、むしろ日本くらい。へぇ、すげえちゃんとしてる、さすが。はい。しかもそれがフル代表だけだったら他のやっぱヨーロッパの国とかでもちゃんとやってるみたいなんですけど、フルからアンダー12、しかも女子まで。あー、でもだって一気に出るもんね、カレンダーね。そう。ちゃんとしてるわ。はい。ってのが、あまりにもすごすぎるってので、ちょっとそのメソッド教えてくんねえかみたいな感じになってたりもするみたいで。へぇ。どうやったらそんな1年前に1年後のことを考えられるっていう。なるほど。うん。どっからそういう問い合わせが来てるんでしょうね。どうね。アルゼンチンからだったら、いや、いいけど。おいでってなるよね。そしたらね、本当だよね。だって逆にでもリーグ戦のカレンダーとかある中でよくそうやって決めれますね、これね。本当ですね。これやっぱ JFA の力が強いってことなんですか。それに合わせて J リーグもやってくださいねってなるからじゃないの。だから横のその連携がしっかりしてるって言い方はありますよね。しっかりしてるというか優先順位とかもあるんじゃないですか。あとだからリーグの力が強いってことでしょ、海外はやっぱ。まあそうでしょうね、みたいなところ。あとよく言われるのが、その向こうちょっと不正とかもちょこちょこありますよね。不正なんか要は賄賂的なものだったりだとか、誰かがちょっとお金使っちゃっただとか、あとはその協会のね、そうそうそう、はいはい、なるほど。あとビジネスの売上面とかで言うんであれば、多分ね、日本の方が多いんじゃないかなとも思うんですよね。だから南米の方々とかって基本的にそのアジアとか含めていろんなとこ出稼ぎに行った、そのいわゆるファイトマネーみたいなもので、ようやく成り立てるっていう状態になって。ああ、なるほど。高く売らなきゃいけないっていうことですもんね。ああ、なるほど。だ、向こうのやり方がもう、ただもうそういうふうな感じなんだろうなって。そうか。経済力と、代表チームの世界的なバリューのバランスもあるよね、それはね。そうだと思うね。そうか。だから自国で組むより出稼ぎの方が儲かるんだもん、アルゼンチンは特にね。外貨稼いだ方がいいわけでしょ、世界一のチームを。そうなんだ。あ、それにつきますね、この話は。うん、あ、日本はね、自国に呼んで稼ぐべきだし、そうですね。なんなら自国じゃなきゃ、だってさ、世界的な代表のバリューがまだ低いわけだから、大きなギャラもらえるわけじゃないから、うん、チケットを国内で売るために代表選手をスターにして、人気チームを呼ばなきゃって、そちらが儲かるわけですよね。そういうことだね。そういうことですね、結局ね。でも場所が違えばやることも変わるし、稼ぎ方も変わるんだなって思いながら。いや、出稼ぎの人はスケジュール決めれないね、じゃあ、そら。まあ、そうだね。この日出稼ぎは決めれるけど、ね、埼玉スタジアムで開催とかは決めれないわね、そら。ねえ。ああ、そういうことか。なるほどな、代表。でも代表選手もそれで儲かってんだったら、代表戦ですげえギャラもらわなきゃ困っちゃうでしょうね。もうでしょうね。でもなんか聞くと日本の代表活動はそんなに選手にはお金はもらえないんじゃないかみたいなこともたまに聞きますけど。なんかほぼ多分経費分ぐらいとかしかもらえないですよね。名誉職みたいなところもあるんじゃないかみたいなね。言ってましたけど。アルゼンチンとかはどうなんですか？じゃなきゃメッシとか行かないんじゃないですか？だって。行かないでしょうね。相当お金くれなきゃね。だってオフの時にさ。てか、そのアジアツアーにメッシ行くんですか？メッシって代表引退するんじゃ、しないんですか？しないって。あ、しないの？だ、多分来るよ。一番キリのいい時に、しないの？素敵な人だな、そう。まだ、その求めたいものはあるみたいで、今、いやいや今じゃない。俺メッシ好きだし、そうあってほしくないですけど。
今言ったら凱旋ツアーの価値が落ちるから言わないんだ。いやいや、もう俺次のあのプログラムで行きますよって言っといて、凱旋ツアー終わったら、いや、やはり霧のいいところでやめます。ね。いや、でもこれを、先生が飯だったらそうするでしょ。するだって、ね、代表を何回もやめようやめようって言ってたでしょ。うん、大変だし。そうだね。ワールドカップ取った一番、ここでしかないじゃないですか。いや、ここしかないよ。ね。でも、わかるよね。アジアツアーはするよ、絶対。凱旋ツアーは。いや、そうだよ。ね。っていうことでね。そういうことだね。うん、ってことは、ちょっと緩いかもね。コンディションとか。どうなんですかね。本当ですよね。なるほどな、そういうこともあるかな。なるほどな。ねえ。まあ、ちょっとね、日本のメンバーもちょっとどうなるかってところはありますけど、はい、ちょっとまあ、これね、我々、5月24日、今、22時50分ぐらいで、うん、ついさっきまでメンバーシップライブの奥座敷ってやってたんですけど、はいはい、同じ日の、その、あれですよ、19時、あれは半ぐらいでしたかね、うんうん、ルヴァンやってたんですよ。ルヴァンやってましたね、はい。バングー・ナガンデ・カシーフ選手がスタメンだったんですけど、なんかお怪我してしまったということがね。そうなんですよ、ね、代表発表の前の日に。そうなんですよ、うん、でつい先ほどその僕もその番組配信終わって、はい、ちょっとお手洗い行きながらちょっとニュースもちらちら見てたんですけど、もう記事も上がっていて、うん、やっぱいわゆるこの動画が出てる日ですか、うん、精密検査を行うそうで。ああ、そんななんだ。だから多分呼ぶはちょっと厳しい。また少なくとも、うん、少なくとも今週末のリーグ戦に出るはちょっともうないだろう。まあ、そうだね、そうだね。だちょっと、もしかしたらアンダー22の方もいけない、フル代表もいけないとかっていう風な6月になっちゃうかもしれないなってのがあって。なるほど。心配っすね。なんかほら、フル代表で考えてもさ、うん、ちょっとその前回のコロンビア戦やってカシーフ選手すごく良かったじゃないですか。はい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 。だから、で、ちょっと今、ほら、日本代表の左サイドバック、その、サイドバック専門家がいないんですよね、うん、左分けね。うんうんうん、だから、カシーフ選手現れたことで、ようやく久々に待望のって思ってたら、今回も、ちょっと誰も呼べないかもしれないっていう風な感じなので、ちょっと左サイド誰がこう、中山雄太選手が怪我から開けてくるまで、冨安選手が怪我から開けてくるまでの間に、やっぱ誰が台頭してくるのかっていうのは、すごく注目ポイントなのかなって思いますね。うん、カシーフ非常に気の毒だし、応援してますけど、一点、一夜明けてその枠に誰かみたいなことはあるんでしょうか。やるでしょうね。J リーグから。うん、僕はあると思う。あ、そうですか。この後すぐ分かるんですけどね、皆さんね。まあね。あったかないかもね、それが誰なのかもね。ね、これで予想するのはもうやめましょう。まあまあまあやめますよね。今日なんだからね。うん。ああ、そっか。まあだから唯一今までほら前回の3月シリーズだったら、うん、新しく呼ぶ人って基本的には1999年よりも、うん、よりも若い世代層だけを呼んできたっていうのはありましたけど、うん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 、ちょっとそれだけじゃ左サイドバックそんなこと言ってられる状況じゃないはずなので、なるほど。だから若くなくても、うん、だ長戸選手とか、うんうんうん、あとは山中選手とかでも全然あるんじゃないかっていうふうには僕は思う。この間やべえの決めてっかんな。やっべえのやってますからね。フリーキックあっぞってとこ見してっかんな。そうなんだよね。そう見たいかもしれない。なるほど、今の代表にはめちゃくちゃハマる人だと思いますからね。そうっすね。そうっすね。ちょっと見たいところだなと。代表といえばアンダー20もね、今日の朝、うん、あったわけでしょ我々。だね。早起きすれば見たというところですけど、勝ってるといいなぁ、ね。あれ見てるとさ、思うんだけど、ユニフォーム、はい、背番号が黄色いじゃない、うんうんうん。あれやっぱ、こんなこと言ったら野暮ですけど、ワールドカップ思い出すよね。うん、思うね。ねあの日本を見るとあの熱狂を思い出すね。思うわねっていう話だけど、ただの興奮してくるね。そういうのってあるね。いいことですね。これね、楽しかったってことですよね。はい、本当ですわ。はい。いやいやいや。この後代表発表ということで、はい、ね、それを受けてまたミラーカレの動画出しますと思います、ね。はい。はい。はい、よろしく。しましょう。何時からですか？2時から発表です。なんで3時ぐらいには出してると思いますので、はい、動画の方もよろしくお願いします。まず田島会長と反町技術委員長ですか？出てきて喋るんですか、ね。まあそうですよね。そこから森谷さん出てきて喋るんですかね。はい、うん。ね、
間にちょっと八代亜紀さんとか歌ったりとかないですか今日は。ないですね。そういうのも、なんかもうイベント化してほしいですね、私ね。そういうの。スティーブ・ジョブズみたいにやるのもありだと思いますけどね。いや、なんかね、でもね、まさあれなんだよね。代表、代表、代表、代表って森田さんはどうもこんにちは。ね。俺さ、代表さ、一個さ、お願いしたいことあるんですよ。何ですか、何ですか？会見始まると同時に、はい、記者の方にプリント配られるんです。ああ、そうか。だから先出ちゃうんだよね、森田さんが言う前に。そう。それちょっとね、もっとドキドキしたいよね。うん。なんでそうなんです。そうするんですかね。まあ、その方がいろいろこう、なんかね、うん、だから質問対応とかすぐできやすいようにとかってのもあるんです。ああ、そうか、そうか、そうか。だし、あれだね。ちゃんとした状態で、速報みたいなので各メディアが、うん、森保さんが言うより早く俺出しちゃう俺っていうので、出してほしいからだよね、きっとね。そういうことだと思いますね。速報ですっていう、なんか、ね。うん。森保さんが言ったら一般の人もわかるけど、記者の人は先にはちょっと上げることで、ね。うん。いっぱい出してもらうってことだしね。そういうことだと思うんですよね。ね。そっか。だからもう僕、まあ、僕もね、うん、それこそずっとだからもう聞くときとかってのはもうそれだけに集中できなくてとか、見る赤のその資料をずーっと見てたら、はい。と聞いたりするから。ツイッターとか見たら森下喋る前に出てたりすんの？あ、ちょっとでも大体一番早いのは、うん、川端さんです。川端さんが出してくれるの？すごい。そう。へー。でも今回はほらアルゼンチン行ってるから、はい、ちょっとどうなるかわかりやないですけど。へー。すげえ。そうですね。文字打つの早いんだ、じゃあ、川端さんは。そういうことかもしれませんね。それはすごい。わかりました。注目しましょう。どのメディアが一番早かったか、明日、皆さん教えてください。お願いいたします。激坂さんかな、坂キングさんかな。ということで、これから私は深夜ですが、何かあったかいものを食べて寝たいと思います。井上真央でした。どうも、峰里でした。それじゃあね、またね。またです。